제이요. 집에서 제일 자주 시켜 먹는 배달 음식. 배달 음식. 죄송합니다. Bless you. Bless you. Bless you. 소경을 위해서 딱 ここでですね、ブラックピンクのチームワークを、違う、大丈夫ですよ。はい、もう皆さんね、くしゃみがあったり、人形を落としたり大変なことになってるんですけど、はい、大丈夫です。女子がターゲットに全部私がやりますからね。はい、大丈夫です、大丈夫です。はい、ここ